ではそもそもグローバルヒストリーとは何なのかということですね。のグローバルヒストリーの特徴というのはたくさんあるんですけども、水島司先生、が書かれたこの、まあ、それは、ね、世界史イブレットっていうあのコンパクトな本があるんですけども、あのシリーズの中の一冊ですね。その中で5つの特徴を挙げていらっしゃいます。まず1つは扱う時間が長く、数世紀にわたる歴史動向を参照すること、対象とすることというふうにあります。何か1つのテーマをですね扱う際に、まあ、例えば江戸時代の江戸時代のこの時代この年間の庶民の生活を描写するというふうなのが一般的な歴史の研究の仕方だと思うんですけども、そういったものをさらに広げていって、いや、それだけではやっぱり変遷がわからないから数世紀にわたって見る必要があるだろうみたいな、そういう考え方をするわけですね。数世紀にわたる歴史動向で、でも下手したらですね、地球誕生の時から、その地球全体の歴史というものを見なきゃいけないであるとか、人類が誕生してそこからどのように移動していったのかというところから DNA の解析をしていって私たちのルーツを探るとか、そういういわゆるビッグヒストリーというふうに呼ばれるような動向というのも、この時間を長くする、極端ですけどね、というものに含まれていきます。これもグローバルヒストリーの特徴ですね。で、さらに次はですね、空間なんですね。時間の次は空間です。対象となる空間がユーラシア大陸やインド洋、太平洋などの広域であるということですね。これは時間、空間、まあ、その前時間論的展開、今度は空間論的展開というふうに歴史学における発想をですね、少し変えましょうと、パラダイムを少し変えましょうという、そういう発想なんですけども、空間というのはどういうことなのかと、グローバルヒストリーとは何なのかということを考えるときに、2つほどキーワードがありまして、1つは国民国家批判なんですね。国民国家的な主観を覆そうという発想があります。もうちょっと言うと一国史というやつですね。日本なら日本の歴史、アメリカならアメリカの歴史、中国は中国の歴史というふうにして、実はそれって今の日本の領土、今の中国の領土だけの括りの中の歴史を取り出しましょうという、そういう発想なんですね。ところが長い歴史の経過を見ると、実はそういった境界線というのは結構流動的であったり、場合によってはここは中国じゃない、だったり、中国の範囲がもっと広がった時期や縮まった時期もあるという、そういうふうに考えるとですね、そういった境界線というのは現代に基準するのはおかしいという発想も出てきます。さらに言えば、その国だけの歴史というものを見てしまうとですね、やっぱりどうしても一国史的な枠組みに収まってしまって、そこから外へ見る、あるいは外から見るという視点が欠如してしまう。で、3番目にですね、これが2番目の標的、グローバルヒストリーには標的がある。一つは一国史、もう一つは西洋中心史観というものなんですね。西洋中心史観とは何かというと、近代以降ヨーロッパからのですね、様々なインパクトを受けた私たちというのは、どうしても西洋的な学問的基準、あるいは歴史の流れというものをヨーロッパを中心にして見てしまうという、そういう癖が身についてしまうわけですね。それも学者も一緒でありまして、90年代に至るまでずっと私たちはですね、ヨーロッパを基準にして様々に見ていったんです。でもそれはアジアを軽視することになったり、これはもうちょっと言うとですね、最近はというか戦後世界においてですね、どこが重要だったのかというと、ヨーロッパではなくてアメリカがまず重要になって、次に日本が重要になって、経済的にですね力をつけていって、近年においては中国がかつてないほどの経済成長を遂げていると、そういうことを考えると、ヨーロッパが中心であるというのはごく一時期の現象だったんじゃないかみたいな見方が出てくるわけですね。で、それが西洋中心史観に対する批判というものにつながってまいります。で、ヨーロッパ世界を相対化する必要がある。そのためにどこに注目するのかというと、非ヨーロッパ世界に注目する。とりわけアジアであるというふうに言うんですが、海とか、あるいはイスラム世界とか、中央アジア、中央ユーラシアの方に目を向けるべきだろうというふうには思いますね。ではそれは、まあ、ある意味ですね、地域に注目しているという発想でありますが、そこでですね、どのような歴史を積むことによって、グローバルな歴史を作ることができるのかということを言うと、ここですね、異なる諸地域間の相互の影響関係を重視するということが方法として推奨されています。私もこれが一番重要だろうというふうに考えています。
で影響関係というのは人と人であったり、まあ後で解説しますけれども、物が移動したり考え方が移動したりというふうなことで、そういった形で相互交流が行われていて、双方の文化に影響を与えていくということですね。でだからこれは一国的な歴史の影響関係ではなくて、多角的な影響関係というものの把握につながってくるということになります。はい。で、そして、5番目なんですけれども、疫病、環境、人口、生活水準などの新しいテーマを取り扱っていると。ですね、疫病に関する研究というのは、新型コロナウイルスがですね、大流行してもう3年目、になるわけですけれども、その状況下においてですね、にわかに大学とか教育業界とかですね、歴史の本屋さんのに並んでいるラインナップなんかでも感染症の歴史というのがめちゃくちゃ増えてるんですね。で私もですね、コロナが起こった後にですね、すぐ大学の授業で何したかというと、よし感染症の授業にシラバスを全部変更しますって言って、一つ丸ごと感染症の歴史を、その喋るというですね、やっぱりいても立ってもいられないわけですね。でも実はその前から研究蓄積はありました。14世紀に起こったですね、ペストパンデミックというのがありましたけれども、それは中央ユーラシアのあたりから後で言いますけれども発症いたしまして、ヨーロッパの3分の1の生命を奪ったというふうに言われる大災害ですね。そのような大災害、そのパンデミックが起こったっていうふうなことは知識としては知っていたけれども、それがどのようなプロセスで起こったのかというと、それはですね、結構地球規模で見ないと分かんないような現象だったということが最近研究では言われています。これもまたグローバルヒストリーだろうというふうに思いますね。人間の行動や生活形態によって、これらのですね、細菌というふうなものがすごく広まりやすくなってしまったりであるとか、非常にこう相互関係にある人間とウイルスがですね、細菌が対等な関係なんです。そういう歴史で見るっていうのはグローバルヒストリー以前にはなかったわけなんですね。でここまでですね、グローバルヒストリーの、例といいますか、こういうものですよということをですね、ものすごく大きな視野から見ていったわけなんですが、私はですね、この大田区の区民、大学の講座というものを引き受けた際にですね、その地域っていうふうなものを考えるということが必要なのではないかというふうに思いました。というか、その当時私が取り組んでいるテーマというものが地域とグローバルヒストリーをつなげるというこのことについて考えていたんです。ですので一にも二もなく飛びついたというところがあるんですね。この大田区っていうのはやっぱり東京の中の一部の地域です。でこの地域というふうなものところでグローバルヒストリーを学ぶ意義というのは何だろうかというふうなことを考える際に、地域と世界をつなげるという発想を身につけるというふうなことが重要なのではないかというふうに考えるわけですね。そして私が思うに、グローバルヒストリーの本質的な、一番大切なポイントというのは、地域の視点を持つことではないかというふうに思うわけです。水島先生は5つ焦点、ポイントを挙げたわけですが、それらに共通するポイントということで、私自身が考える一番重要な要素は何だろうかというと、それは、越境的存在に注目するということではないかというふうに思うわけです。で、越境的というのはトランスボーダー、英語で書くとそのままボーダーを越えるということですよね。トランスボーダーというふうに言うことができます。さまざまな、ね、人間集団というのはさまざまなところで線を引っ張るんですね。境界線を引っ張って、私じゃないあの人たちみたいなね、男性と女性、黒と白、日本人と外国人みたいな感じですね。線を引っ張るんですね。その線取っ払った方が良くないみたいな、そういう発想ですね。境界線、国境、民族、宗教、言語の違い、自然の障壁、こういったものの存在を、それはありますよ。その違いはある。違いはあるということを自明としつつ、それが踏まえた上で交流するであるとか、つながるであるとか、そういったところに注目する。このような主体というのは歴史上様々に現れていて、前近代においては遊牧民ですね、モンゴルをはじめとする海洋民、海の男たちというのは簡単に境界線を越える、それからオアシス民、ラクダを買ってオアシス間を移動する人たち、こういう大陸の越境的な主体というものが、で現代においてはどうなのかというと移民ですね、人の移動というものがグローバル化することによって、越境的な主体だけじゃなくて普通の人々が蒸気船であるとか飛行機であるとかそういったものに乗って、簡単に境界線を越えていくわけですね。
そういう中でも嫌が上にもですね、移動せざるを得ない人々であるとか、移動することによって彼らの人生や移動した先の地域の特色というものが大きく変わってしまうという文化的な変容が起こるような人の移動というものが、それは移民だろうというふうに思うわけですね。でこういうのが越境的主体だろうと思います。グローバルっていうのは地球っていう、地球的っていうふうに意味ですね。辞書を引くと地球の、あるいは世界のっていうふうに書いてありますね。両方ともあるわけですが、ということはその全体を俯瞰するような、そういう歴史だろうというふうに考えますね。でもそれはその通りなんですが、でも一面的でもあります。こういうですね、世界全体を俯瞰するようなグローバルヒストリーをですね、歴史学者のリン・ハント、アメリカの歴史学者のリン・ハントっていう人は、トップダウン型のグローバルヒストリーだと、上から見るような、そういうものですね、ものだと言います。それは例えばさっき言った世界、世界システムにはじめとする、経済システムだとか、私が見ていたネットワークですね、商業ネットワークであるとか、そういったものっていうものは全体を把握するというのは、まあ、これはトップダウン型である。ところがそのトップダウン型というのは人が見えないんですね。経済の動きが見えるかもしれないけども、そのシステムの中でどのように人々が生きてきて変化していったのかっていうようなところは見えない、生きた歴史にならないっていうふうに思います。人間や社会や文化という地に足のついた、人間って大事なんですね、やっぱね。やっぱ人間を見ることなしに歴史は語れないだろうというふうに思うわけです。移民なら移民の動き自体を追うことによって、国際商品なら国際商品の動き自体を追う。そのことによってグローバルな営業関係というものを分析することができる。これをボトムアップ型、下から上げるということですね。ボトムアップ型のグローバルヒストリーというふうに、言います。歴史を見る、歴史を見る意味っていうふうなものが、とてもですね、有意義なものになるんじゃないかなと思うんですね。はい。で、そこから出てくるのがグローカルという発想であります。ちなみにですね、グローバルヒストリーとか世界史というものを見る際にですね、いくつか歴史の位相があるっていうふうにですね、一番上がグローバルですね。グローバル。規模のレベルで言うんですけども、グローバルだ。その下に、リージョナル。リージョナルっていうのは大きな地域っていうふうに考えます。アジアであるとか、太平洋であるとかっていう感じですね。で、そして、その下に、ナショナルの領域というものがあると。これは国家とか国民というレベルですね。で、その下に、ローカル。これは小さな地域。地方というふうに言ってもいいんですが、地方っていうと、中央と地方っていうですね、二分法になってしまって、中央に対する地方がみたいな感じで言うと、なんか地方が従属的に聞こえてしまうんですね。いや、むしろ地域って言った方がいい。その方が自律的に考えることができる。一番上のグローバルと一番下のローカルっていうふうなものは一見遠く見えるんですね。ですけども、実はこれらはつながっているというふうに考えることができます。国民国家中心史観っていうのはナショナルヒストリーっていうんですが、その国や国家の歴史っていうふうなものは、それはそれで重要です。それはそれで重要なんですが、その枠組みを解体することがグローバルヒストリーという新しい歴史学の、その視点、なんですね。ですので、地域の視点が重要だ。ね、そうすると、まあ、ローカルの中にあるグローバルな要素。地域の中に世界的な、世界史とつながる要素、あるいは世界史と共振している、共鳴している、そういう要素というふうなものを救い出してあげる必要がある。これは意識すれば見つかるんですね。で、2番目に、例えば自分のローカルと他国を結びつけるネットワークを見出すということですね。で、商品のつながりや人の移動、これによって国民国家の枠組みを飛び越して地域から世界につながる要素というものを徹底的に掘り下げるとね。で、例えば大田区には羽田空港があります。羽田空港はもうそのまま世界につながっていますね。で、これがどのような経緯でできて、そして、それが地域にとってどのような
影響をもたらすのか、恩恵をもたらすか、あるいは問題をもたらすのかというようなところは大いに探求されるべきテーマだなという、まあ、もちろんたくさん研究があるわけなんですけども、それをまあ自分たちの視点で掘り下げていくとですね、さまざまなことが見つかるだろう。それは地域の多層的な魅力というものにつながりますので、主にこれはですね、地域振興法であるとかそういったものの発想にもつながると思います。さらに3番目、グローカルな事件ですね、ローカルで起こった世界的な出来事、ね、ローカルで起こった世界的な年初に収まらない出来事、こういったものを取り上げる、その原因であるとか地域に与えた影響ですね、ここがあのポイントなんですけども、地域に与えた影響です。で、グローバルヒストリー、で今回はグローカルヒストリーですけど、グローカルヒストリーっていうのがローカルだけにとどまらないためには、まず、世界規模の事件が起こったとして、世界中とつながる事件が起こったとして、それが地域にどんな影響を与えたのかっていうことを見るのが一つですけども、それによってまず自分ごとにします。でその上で相手側、世界ということは別の地域というふうなものがあるわけですね、こちらの方も見るということ、どのように、自分たち地域で起こったことが外部の世界ですね、別の地域にとってどんな意味を持ったんだろうかといったところまで考えると、地域を一気に飛び越して世界とつながるということになりますね。はい、で終わりにです。でグローバルヒストリーの進化というのはボトムアップ型にある。で地域と世界をダイレクトにつなぐグローバルヒストリーには、地域の再発見や地域振興や歴史教育など多様な可能性があります。本当にでグローカルヒストリーというのは、私たちが実際に生きている現場、ここが大事ですね。実際に生きている現場である地域、ここをやっぱりそこを土台にして、そこの主軸にすることで、国境を越えた結びつきであるとか関係性をですね、そこが遠くなくって私たちの問題だっていうふうに我がこととして捉えるところにつながっていく、そのような可能性、そういうことを可能にするような歴史の視点であろうというふうに思います。はい、ということで、グローバルヒストリーというか、グローカルヒストリーの重要性というのは、世界のことを私たちのものに、私たちの問題として捉えるんだというところに重要性があるのではないかというふうに思います。ご清聴ありがとうございました。